平均寿命の延伸に伴い、体だけではなく心も健康で過ごすことが、より豊かな人生を送る上で重要になってきている。そんな中、いくつもの革新的な商品を世に送り出し、国内のウェルネス分野を牽引する企業がある。ピップ株式会社だ。100年以上もの歴史を持つ医療用品、衛生用品の卸業を軸に、磁気治療器でおなじみのピップエレキ板やピップマグネループ、フットケアのスリムウォークなど、数多くのヒット商品を展開。現在を新たな創業期と位置づけ、挑戦を続けている。111年続いてきたっていうのも、創業の時のやり方がそのまま来てるわけではないと思うんですね。やっぱりその時々の時代に合わせてやり方を変える、考え方を変えるっていうことをやってきたがゆえに今がある。だからこれからも今のものを良しとするんではなくって、新しいものを追求していくっていう方が多分大事なんじゃないのかなとは思います。変化する時代に対応した商品を生み出し続けるピップの強さの秘密に迫る。大学時代はアイスホッケーに熱中し、卒業後医薬品の卸を行う企業に入社。4年半の勤務を経て、ピップの前身企業の一つであるピップ藤本に転職。その後、父親の勧めでアメリカへ留学し、かねてから付き合いのあった世界一の消費財メーカー P&G グループのサンフランシスコ拠点でセールスアシスタントに従事。そこで一緒に行動したスペイン系アメリカ人からのある教えに驚いたという。いや、まずは自分を売り込むんだと。まず自分という人間がこういう人間だってことを分かってもらって、でそこで人間関係、信頼関係を作って、それでまあ商談していくんだよっていうようなことを言ったんですよ。日本人だからと思ってたんですが、アメリカ人もそういう考えを持ってるんだっていうのはですね、ある意味驚きだったんですね。だから最初からなんかこう、大きなものを持っていくんじゃなくて、まず自分がこういう人間だ、誠実なんだっていうようなところを見せるんだっていうようなことを言ってたんで、ああこれは違うなっていうのは思いましたね。帰国直前に行った研修の中でプレゼンテーションを披露する機会があり、そこでのある体験が今でも心に強く残っていると松浦は語る。前は日本語でやっていいよって言われたわけですよ。まあ、日本語で何を喋ったかは覚えてないですけども、20分間プレゼンテーションをしたら、終わった途端にみんな立ち上がって、いや素晴らしい、ブラボーブラボーって言ってくれたんですよ。やっぱりその人をこう喜ばせるっていうかね、そういうその術に長けてるのかな、アメリカ人ですごいなっていうふうには思いましたし、そのスタンディングオベーションで叩いてくれたっていうのは、やっぱり今でもね、あの時のこう感覚っていうのは覚えてますね、残ってますね。自分逆に自分が感動したなっていうのはね。